せーの、モニッターモチッとユミマロです。おはようございます。今日はミスドの新作日です。イエーイ。はい、ということでね、今日から発売いたしました、おうちでミスドハロウィーンっていうのがね、新発売されました。最初に謝らないといけないことがあるんですけど、全部で5種類あるんですね。その中の1個だけ売り切れてありませんでした。で、すぐ妹に連絡して他の店舗見に行ってもらったんだけど、そこも売り切れてて申し訳ないですが、今回は4品紹介していきたいと思います。はい、じゃあ今日も順番にね、紹介していきたいと思います。で、今日4つあるんだけど、私多分全部食べれないので、今回も半分ずつ食べていきたいと思います。それでは早速いただきます。じゃあまず1つ目、こちらバタバタコウモリですこれはね、通常メニューの多分チョコレートっていうドーナツがあると思うんですけど、それに紫芋のグレーズをかけてコーティングしてあるらしいです。ちょっと紫色だもんね。断面図こんな感じです。すごいやっぱりぎっしり詰まってるチョコレート。私このドーナツね、食べたことないから、食べたことある？食べたことあんまりないからちょっと楽しみ。いただきます。うん、おいしい。しっとりしてるね、結構生地が。うまい。でも紫芋を感じるかって言ったらそんなにわかんないけど、なんかちょっとこのグレーズ、なんかちょっとカリッとカリッとっていうか、なんか表面がカリッとしてるから美味しい。上にさ、このグレーズがかかっていることによって、いつもよりちょっと甘めになってるのかなと思います。うまい。今回はさ、どのドーナツも全体的にめちゃめちゃ変わったかって言ったらそうではないとは思うんだけど、まあインスタ映えするよね。写真撮ったら楽しいよって感じ。よかったら私のインスタグラムもぜひ見に来てください。一生懸命ね、映えさせてるので必死ですよ毎回。あ、普通に食べようとしちゃった。続いてこちら、黒猫フレンチです。かわいい猫なんだこれ。これはフレンチクルーラーにチョコレートをコーティング、チョコの目と耳がチャープポイントなのよって書いてあります。フレンチクルーラーですえ、ちょっと待って、フレンチクルーラーってさ、あ、待って、フレンチクルーラーって私これホイップ入ってないやつ食べたことないわ。いつもホイップが入ってるやつを食べる。いただきます、黒猫さん。うん、軽くて美味しいのと、このフレンチクルーラーの周りにこれこそまたグレーズがかかってるんだけど、これが美味しい。ちょっとね、手にベタベタつく感じがすごい美味しいですうん、クリーム入ってないとなんかすごい軽いね。ココナッツ美味しくない？これ。なんかミスドのココナッツは食べれる。続いてこちら、びっくりゴーストです。イースト生地をホワイトチョコでコーティングして、ココナッツをトッピング。チョコの目が自慢なんだ。だって。これ普通のなんかシュガードーナツみたいなやつにホワイトチョコがかかってる感じだな、多分。断面図こんな感じです。多分ね、普通のね、シュガードーナツみたいなやつだと思う。いただきます。うまっ。私3つの中、今食べた3つの中でこれが一番好き。すごいね、軽いのと、なんだっけ、ココナッツチョコレートみたいなあるじゃん、ドーナツ、チョコのドーナツにココナッツがかかってるやつ、あれ私結構好きで、これもすごいね、美味しい。しかもなんかあんまり甘ったるくない。あ、美味しい。うん、私去年のミスドの動画見たら5個ね、全部ドーナツ食べてたの。すごくない？もう今じゃ考えられない。まあ、その時はなんか抹
茶だったのとポンデリングが3つとパイが2つだったから、私ポンデリング好きだからさ意外といけたのかもしれないけど、でも今絶対食べれないもん。いやもう若かったなって思うあの時。続いてこちら、こいつかわいいね、くるくるピンクミイラです。これはもっちりフルーツスティックとストロベリーチョコのミイラだよって書いてある。もっちりフルーツスティックってやつ食べたことない。なんか確かドライフルーツ系でなんかちょっと体にいいドーナツみたいな感じだったような気がする。断面図こんな感じです。なんかぎっしり詰まってる感じ。うん、あこれもすごい美味しい。ドライフルーツ私すごい好きだから、ドライフルーツがねなんか練り込まれてて美味しい。何のドライフルーツかって言われたらちょっとよくわかんないけど、なんか黄色とかね赤っぽいのが見える。美味しい。うまっ。はい、ごちそうさまでした。美味しかった。この間動画であげたねさつまいもどに比べると、あの今回はなんかすごくねあの食感が軽く感じました。私の一番のおすすめはびっくりゴーストです。美味しかった。なんか私ココナッツってあんまりちょっと正直好きじゃないんだけど、このミスドのこのココナッツ周りについてるこのふさふさのココナッツ好きで、でなんだろう、このシンプルなシュガードーナツっていうのちょっとわかんないんだけど、このドーナツも初めて食べたけど食感も軽くてなんかそんなに甘すぎなくてね、すごく美味しかったです。ホワイトチョコレートとココナッツの相性が抜群でした。ぜひ皆さんもね機会があれば食べてみてください。今日も見てくれてありがとうございました。この動画が少しでもいいと思ったら高評価とチャンネル登録お願いします。それではウニッともちっとゆみまろでした。見てくれてありがとうございました。ふい。今日本当はねこれつけてやろうとしたんだけど、フレームアウトして何も見えないからつけるのやめました。